越谷市立の小中学校45校一斉のエアコン導入をすることができました。本来であればこれは3年かかる予定でございました。これを PFI という購入から設置、そしてメンテナンスを一括してするシステム、これを導入することによって国の補助金も得られる、経費の圧縮もできるということで提案をさせていただきました。これを行政の方は調査したところ、まさしくその通りだということで、平成29年9月に一斉に導入することが実現することができました。これも一人の保護者の方の相談からでございます。その保護者の方は、お子さんが熱中症にかかれて大変な思いをされた、なんとかならないのかというのが、私、1年生の時のご相談でございます。これが実現できた。さらには、この4月の31年度の予算の中において、お子さんたちの通学の安全を守るために、防犯カメラの設置を私ども市議団を含め訴えてまいりました。これも保護者の方のご要望からでした。お子さんが変な人につけ回された、なんとかならないのというお話をいただきました。防犯カメラの設置を当時よりずっと訴えてまいりました。これもこの予算の中で50台設置することになりました。まさにこれも皆様のご相談にしっかりお答えしたし、実現したものでございます。そしてさらには小さなことかもしれませんけれども、用水路のヘドロの除去、U字工のヘドロの除去、そして道路整備、カーブミラーの設置、信号の設置等々細かいところも含め、すべて皆様のご要望、ご相談にしっかり応え、実現をしてきたことでございます。まさにこの実績を引っ提げて、さらにまたこの3期目の挑戦をさせていただきます。私自身、この3期目の挑戦の中で一番訴えたいことは、当初より私は母親の介護で大変な介護経験をさせていただきまして、この経験をもとになんとか介護の制度を変えていかなければならないという思いの中で、1期目、2期目と進めてまいりまして、2018年、介護制度の中で地域包括ケアシステム、支援制度のシステムが構築されまして、これも各地域地区センターを中心として設置され、稼働しておりますけれども、まだまだ介護の中において、その狭間の中で大変な思い、大変な苦労をされている介護をする側、そしてされる側の方々がいらっしゃいます。この大変な状況を少しでも前に進めるべく頑張ってまいります。そしてさらには先ほど教育の面、今喫緊の課題として保護者の方からご相談をいただいております。各小中学校のトイレが汚い、臭い、なんとかならないんでしょうか。このこともしっかり受け止めて進めてまいります。さらには洋式トイレの増設も含め、しっかり対応させていただきたい。皆様の現場のお声をお聞きし、そしてそれを実現していく。さらには通学路においても大変な不安な状況がございます。これもしっかり行政とまた国庁来ていただいております橋爪昌司県議と共に進めてまいりますので、どうかご期待をしていただきたい。さらには3点目といたしまして、防災という観点から、今回この平成27年の台風の際にこの界隈、そして越谷市内でも洪水の被害に遭われた方が多くいらっしゃいます。中でもこの地域は水が出るということが今までありません。ところが太陽降雨という大きな豪雨によってこの界隈は水浸しになりまして、その時私自身友長を履いて町中というか